ーカルスクール講師のみっこです。今回はブレーキタイムということでちょっと雑談をしたいと思います。これまでね、毎週木日、全部見てるよっていう方、本当にありがとうございます。そして会えた方なんかはね、見てるよとかね、あれ参考になったよとか、いろいろ意見言ってもらって本当に嬉しいです。もう見てもらえてるだけでもすごく嬉しいです。今後ね、なんかもっとこういう動画が見たいよとかあれば、どしどしご意見ください。なぜ今回雑談にしようかと思ったかというと、4月からまたちょっと私新たなことをもう一つ始めたいなと思っていて、でその準備がですね、ちょっとかかっちゃいそうなんです。ちょっと毎日これ動画編集してる感じに今なってるんで、4月から始めたいことの準備にちょっと着手したいので、一旦、3月の半ばからは週1本毎週木曜日の更新にしようと思っていますので、今後は木曜日ちょっとお付き合いください。今回は雑談なので、なぜ私がボイストレーナーになったのかとか、ちょっとその辺のね、ちょっとしたお話をしようと思ってるんだけれども、きっかけがですね、私このボイストレーナー業を始めたのが33歳の時でした。バンド活動も結構がっつり20代からやってて、忙しくはしてたんですけども、やっぱりがっつり動いているバンドマンだったので、お金が必要だったんですよね。20代女子、30代前半の女子ではちょっときついであろう警備員のアルバイトをやってたんですよ。平日はビデオやレンタル屋さん、土日は警備員みたいな、もうどっから見てもバンドマンみたいなアルバイトをしてたんですけれども、その警備員がね、ちょっと体にきつくなってきて、結婚式場の警備員だったんだけれども、結構外でやっぱり仕事だ、外仕事だったので体に応えてきて、ああそろそろやめようかなってちょうど思ってた時に、後輩の、女性ロックボーカリストに、みっこさん歌教えてくれないですかって言われたことがあって、歌なんか教えられないよって思ったんだけれども、その当時のメンバーがやってみたらいいじゃない、ボイストレーナー、何でもやってみればいいんだよみたいな感じでね、背中を押してくれたので、33歳の時にその後輩のね、女性ロックボーカリストに言われた一言によって、あ、じゃあやってみようかなっていうことで立ち上がったのが始まりです。そっから自分も現役でバンドマンをしていて、ガツガツ活動してたので、やっぱりお客さんになってくれるのはみんなバンドマンで、慕ってくれるのもみんなバンドマンって感じだったんですけど、37歳ぐらいの時にね、そのガツガツやってたバンドが解散して、劇団を立ち上げて、劇団の、主催と演出脚本をやってて、完全に裏方になって表舞台に自分が立たなくなったんですよね。ボイストレーニングもずっとしっかり続けてて、当時はもうずっと夜だけ、木曜日土曜日が稽古だったんで、劇団の他の曜日はもう前日夜レッスンをしてて、でバンドマンも相変わらず来てくれてたんだけれども、その辺からだんだんね、一般のお客様が増えてきて、で一般の方にどんどん教えるようになってたら、なんかそれもそれですごく今度は楽しくなってきて、バンド以外の視野に広がってって、自分も勉強をたくさんしだした時期でありました。そして今はもうがっつりアーティスト活動をしながらも通ってくれてる子もいれば、メジャーアーティストの方もいればっていうところなんだけれども、本当によく通ってくれてるのは一般の方で、しかもプロ志向とかそういうのも一切関係なく、これからの人生楽しみたいから歌教えてみたいな、かっこいい方たちが本当に多いんですね、私の生徒さん。逆に学ばされる日々で、刺激的な日々で、人生の先輩たちが来てくれてね、勉強を逆にさせてもらったりもしています。でこのボイストレーナーっていう仕事は、これまでいろいろやっぱりバンドマンでアルバイトをしてきてますけど、一番楽しいんですよね、歌を教えるっていうことが。まあ自分が歌しかやってきてないから、自信を持って立ち向かえるのがこの歌のお仕事なんだろうなって今は思ってます。というわけで今回はちょっと雑談してみましたけれども、4月からまたちょっとね、新しいことを始めて、ますますボイストレーナーとして活躍していきたいなと思っているので、今後も
私みっこよろしくお願いします。そしてビーブサイボーカルスクール、この YouTube もよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。みっこでした。It's been a long time since I came back around. Been a long time, but back in time. This time, I'm not living without you. Tastes like a recipe when you kiss me. Oh, I give you anything, I get you real, baby. Oh, this time, I'm not living without you.You belong in a gold of the bar with a high heel song. Super dark on a gold screen. Not a first time in a century. There's something about this place. Something but only night and my lipstick on your face. Something about my cool Nevada sky guy.Something about maybe you and I. It's been 2 years since I let you go. I could not listen to a joke or rock and roll. Mastuka drum track like Spike Hurst. My first day sent me had to go with a guitar army and a knuckle up. This time I'm notLiving without you. Oh, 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 oh. Stay super down where you belong. In a corner of the bar with a high heel song. Super down on a cosmic planet. Not a first time in a century. There's something about this place.By housing, baby. It's all I see. No, my whole life. It's what I am never asking. Jesus Christ. Something about that change. Oh, 6 years I'm a New York woman born. Run to the music of my own face. Something about just knowing when it's like. Wait, chop! Put your drinks up!Asakusa! Asakusa! Asakusa! I love you! Yeah! And I, you and I, you and I, without you and I, yeah! And I, you and I, baby, I love and I, without you and I.Came around. Been a long time, but back in town. This time, I'm not living without you.